ありがとうみんな、嬉しい。お手紙とかメッセージカード、バースデーカードとかアルバムとかもあったりして、本当にすごいなと思って感動した。なんか私の実家にも皆さんからもらった誕生日のアルバムとか生誕祭のアルバムとか置いてるゾーンがあるんだけど、今は実家じゃないので、あの今のお部屋にそのゾーンができそう。何冊もいただいたのでありがとうございます。なんか誕生日だって感じするよね。たくさんメッセージが来てたりすると、あ、そう、待って待って、そうだそうだ、皆さんツイッター見てくれましたか。なんとなんと鈴木拓さんからコメントが来た。しかもめっちゃいい言葉が来てびっくりした。なんかさ、まあこれはでも今度のバチ恋を見てほしいんですけど、見れない方はどうにかして見てほしいんですけど、たくちゃんが私に結構 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 行ぐらいのツイートをしてくださって、え、もう感激。もうこれは本当家宝というか、自分の心にずっと留めておきたい言葉。ちょっと新記録っていうのはよくわからないけど嬉しかった。本当に優しい。見てみてください。コメントとかもしちゃってください。嬉しいな。バッチコイ見てください。あのタクちゃんとツーショットトークみたいな企画やったんですけど、ぜひ見てください。感動会になっちゃったよ、おそらく。見てみてください。メンバーからもメッセージいっぱい来た、いっぱい来た、嬉しかった本当に。なんかギフト、LINE でギフトとか送れるじゃないですか、とかスタンプくれるメンバーがいたりとかして嬉しかったです。なんか誕生日のメッセージって褒めてくれるたりするじゃないですか、改めて言える言葉とか言ってくれるから、それ恥ずかしくて、でも超幸せ、嬉しい。何時までやりますか。うーん、今が8時40、9時半とかかな、9時半ぐらいまでやります。そしたら1時間ぐらいだもんね。誕生日終わっちゃうよ、もう24歳、やば、年女。あーでもね、 iPad でやってるんだけど充電が 20% ぐらいしかなくて、充電しながらやってるんだけど、それで減っちゃってなんかできなかったらごめんなさい。でも平気だと思う、充電しながらだから生誕祭はよ、ちょっと23歳の生誕祭待ってないからね、2個溜まっちゃったことになっちゃったけどどうなるんだろう。でもできてないメンバーたくさんいるはずですもんね。
今ぶどうのケーキ買ってきて食べてます。おぶどうのケーキ、ぶどうのケーキなんてあるんだ。私もねこの前ぶどう食べました。ぶどうとマスカットがなんかおばあちゃん家から届いて食べたんだけど、一人じゃやっぱさすがに食べきれないからお弁当箱に詰めてレッスン持ってってみんなで分け合いながら食べたりしました。事務所宛てのプレゼント何か制限あるの？どうなんだろうね。ないと思う。だってすごいびっくりするようなものが届いたりするから多分舞台の時みたいな感じの感覚なのかな、わかんない。なんかオーブントースターとか届きましたすごーと思ってすごい笑っちゃったけど使ってます。ちょうどなかったのでオーブントースターだけ本当にびっくりしちゃってマネージャーさんも笑ってたし食べ物、生物がやっぱダメ、生物っていうの食べ物系はちょっとダメみたいでですね、コロナとかあるので。でもよくわかんないね、あんまりなんか決まりがあるって思ってくれてる方もいるし、ないって思って送ってくれる方もいるし。あ、メール見ました？洗濯物干しスタンド、そう、よかった。今日自分へのプレゼントじゃないけど買いました。洗濯物干し竿、ん？竿？スタンド？なんかこう普段使ってるもともとある洗濯干しじゃもう足りるんだけど、もっと干したい時とかあるじゃないですか。乾きづらい時は溜まっちゃったりするから。だからね悩んでたの。新しいもう一台なんかそういう洗濯ゾーンを作るか我慢するかと思って買いました。洗濯物干しスタンド。新曲に絡んでないからねモハモのこと全然触れないの。そうですよね、今日リリースですもんね。でもなんか申し訳ないけど自分の誕生日が勝っちゃってました、ごめんなさい。ね、ネモハも今日から今日発売で皆さんのところにはもう届いてたりするのかな。私も持ってますよ CD。 ちなみに新曲、まあ確かに表題曲には関わってないですけれどもカップリングには関わってます成功到底には関わってますので聞いてください。たまに教えてください。探してみてもらって今度答え合わせお話し会とかで。そうカップリングの生写真はないんですよね。そうなんだよね。成功とって気に入りました、やった嬉しい。私的にはでもブラックジャガーもめっちゃ好きだし大騒ぎ天国もめっちゃ好き。あの3曲とも全然違ういますよね。カップリングファーストジェネレーションセカンドジェネレーションチーム8全然違くて素敵、どれもいいですよね。
そう、この前のライブで初披露だったんだけど、あの振りが結構難しくて、難しいっていうか覚えづらい、覚えるのが難しくて、みんなで頑張ってリハいっぱいしましたよ。難しい、なんだろう、覚えるのが難しい方の難しいで、ずっとね脳トレしてる気分でした。でサビの振りとかが東日本メンバーと西日本メンバーで違うんですよ。それがすごいなと思って、だからもし東日本メンバー一人だけだったら自分だけ間違えてるみたいになっちゃうけど、なんか成功到底で、なんか何エイトだからこそそういう分け方ができるっていうね。よう、あと幕張のグマニアさん、タワーありがとうございます。リオさんありがとうございますこの前もセリカとカレンちゃんだけだったのかな、西日本メンバーが。だから8人イベントだったんですけど、6人が東日本で下の方のサビの振りで、2人が成功度での西日本だからサビの振りが上の方で、6-2でしたね。でもそう、なんかすごい、本当に振り付けもすごいなって思った、曲に合わせて歌詞に合わせて。中部までが東です、エイトの分け方では。ファンでしてる？一応してる。でも、あ、でもさっき一応パフパフした。え、なにこれ、すごい。岐阜は東なのかな？うん、東。エイトの分け方ってやっぱ独特なんだろうね。28センチホールのピザと赤ワインでマリアちゃんお祝いします。28センチってどれくらい？物差しぐらいだよね。すごい、でかそう。一人でピザってさ、食べたくなるけどさ、一人だとお腹いっぱいになっちゃうし飽きちゃうかなと思ってなかなか食べれないんだよね。なんかランチとか行ってもピザランチってあるけど、一人かって思ってなかなか食べれない。あ、でもあれか、なんかデリバリーなら4種類とかあるもんね。あ、一人用のピザとかがあるんだ最近は。あ、コストコはありますよね、このカットされてるやつ。でもあれでも超でかいもんね。もう9時だ。
誕生日配信って何したらいいんだろう。いつも通りみたいに喋っちゃってる。これだけだよね、いつも通りじゃないの。ちょっと遅れたけど誕生日おめでとう。遅れてないよ。ケーキ食べるとか。あー、ケーキはお昼に食べちゃった。で結構お腹いっぱい。普通夜だよね。明日はママさんだね。そう、明日はお母さんの誕生日です。一日違いなの。レンちゃんなの？そう、レンちゃん。おお、すごい、かわいい猿。歌わないの？歌う。何歌おう。何ケーキ派？チョコじゃない、普通のショートケーキか。でもイチゴが痒くなっちゃうから上のイチゴはあんま食べないんだけど。ショートケーキ好き。モンブラン好き。普通に好き。タルトも好きなんだけどフルーツが痒くなっちゃうからあんまりで、まあ、チーズケーキもちろん大好き。ベイクド好きだし、レアチーズみたいなのも好きだし、今日はバスク風チーズケーキ食べた。あと何ある？ケーキって。あ、チョコミント一回食べたことあるけどアイスがいいなって思った。ケーキは。ケーキ作るの？作りませんね、全然作らない。ザッハトルテ、あ、チョコがかかってるみたいなやつだ。美味しい。ティラミスね。りんちゃんバスクにハマってる。そう、私がね、もう世界で一番バス美味しいバスクのお店を知ってて教えた。でもいつからかケーキとかがね、なんか今までは、今までって言っても結構前だけど、昔はホールで家族で食べても一切れ以上食べれたのけども、一切れで結構頑張らなきゃ食べれなくなっちゃった。甘くて。甘いの好きなはずなんだけどいっぱいは食べれない。ピスタチオのケーキでめっちゃ美味しそうなのある。ピスタチオいいよね、美味しいよね。コロナの影響じゃないよね、全然違う。昔から5年前ぐらいから甘いケーキいっぱい食べれなくなっちゃった。高校生ぐらいからとんかつとかもあんま食べなくなっちゃった。胃もたれ？ね、だからスイーツ食べ放題とかは絶対無理だなって思うんだよね。ケーキバイキングとか映えるしさ、楽しそうだけど、いや絶対無理だなってなっちゃう。焼肉は大好きなんだけどカルビとかは食べれないな全然。
食べれて2切れとか。ハラミタンですね。でも大好き焼肉は。何この胃もたれトーク。胃もたれね。ゆずか、ありがとう、ありがとう、たま、ありがとうございます。なんか猫みたいなの、これもタワーなのかな。三角おむすびぐんまにゃ、ありがとうございます。猫、え、これ何、うさぎ、これもタワー。ケンケングンマニア、ありがとう、ありがとうございます。こういうのもあるんだね。ありがとうございます。9時半で終わっちゃうよ、申し訳ない、どうしよう。うさぎなんだね、これ。何したらいいんだろう、配信、誕生日配信で。あ、座礁タイムとか皆さんどうなりましたかね。もうすぐいよいよいろいろ始まるんですよ。この前はビジュアル撮影してきたんですけど、ビジュアル撮影したんだけど、いろいろ始まるんですけど、楽しみにしててください。役柄とかも、どうしたら、どう、まあでも頑張ります。楽しみにしててください。なんか席が追加になったみたいで、まだチャンスがあるってことで。宣言も開けるんですよね。な、お城、幼いクリーニング群馬にはポン酢からハビバ連絡来た、来てない。来たらかわいすぎ。ありがとうございます、ありがとう。俺も今日誕生日一緒だね。おお、おめでとうございます。今日誕生日の人ね。でも身の回りで、あ、みやびさん卒業されちゃったんですけど、いいのみやびさんは同い年だし、誕生日同じで AKB で入った時から、毎年必ずお誕生日おめでとうって連絡してくださって、昨日も、昨日今日かも来て、恒例ですねって。毎回、毎年だから LINE とかも、おめでとうありがとうございます、おめでとうありがとうございますの繰り返しです。もうそんな面白い LINE ありますか。最高、恒例すぎて。
そう、それでもそうなんです。毎年忘れずに連絡くださるのがめちゃくちゃ嬉しい。優しい。な、ゲマルさん、タワーありがとうございます。ゲマルありがとう、みんなありがとうございます。本当にタワーじゃないギフトとかもありがとう。昨日もね全然読めなくて本当に申し訳なかったけど嬉しかった。ありがとうございます。じゃあちょっと質問タイムしよう。なんか質問とかなんか話してほしいこととかありますか？それちょっと話したらカラオケしよう。自転車補助輪なし乗れますか？乗れるよ。いつ外したっけってぐらいだよ。24歳最初に連絡来たの誰？正直なところママです。ママが本当にぴったりに送ってきた。待ってたんだろうね。00かわいい。坊ちゃん劇場見に来ない？行きたいよ。行きたいし、みんながすごい頑張ってる話も聞いてるからすごい気になるけどね。やっぱり今はちょっと遠くには行けない。今日マリアちゃんの誕生日会してきた。かわいい。何それ、嬉しい。ありがとうございます。何それ、混ぜてほしい。めちゃくちゃいい舞台だ。あ、見てきたんだ。おっちゃん劇場ジョンマイラブ。フライングしておめでとう言ってきたメンバーはいますか？モーギーかすみです。メンバーというかもう卒業したけど、モーギーはフライングというかもう本当に当日に言ってくれなかった、事前に言ったみたいな。最高だね本当に。今までもらったバースデープレゼントで一番面白かったもの、面白かったっていうかビビったのは、短大の2年生ぐらいの時かなに料理の学校行ってたので、お菓子の先生とか洋食の先生とかいて、で洋食の先生がサンドイッチとかスープとかご飯作ってくれてて、で私のすごい仲良くてずっと面倒見てくれてた、本当に支えてくれてた友達がいるんですけど、その友達2人とあのお菓子の先生の3人で私が大好きなきりみちゃんのケーキを作ってくれて、で学校授業とか終わってから呼ばれて調理室に行ったら、そのご飯ときりみちゃんのケーキがあって、手作りの、それはなんかすごすぎて面白いし感動した。先生が一緒に作ってくれたっていうことが本当感動しちゃって、きりみちゃんの手作り感も愛おしいし、でそのお菓子の先生もそう結構有名なホテルのあのパティシエのトップみたいな感じだったらしいから、めっちゃすごい人なんだけど、と友達が鮭のきりみ、私の大好きなきりみのケーキ作ってくれた。最高。本当に本当にさ、もう私は周りに恵まれてて、今でも先生とかからおめでとうって来ましたね。KB グループでやってみたい楽曲なんですか？そんなのいっぱいあるけど、
いっぱいあるけど、その中でもスタンドマイクのかっこいい曲意外にやったことなくて、意外でもないのかもしれないけど全然やったことなくて、ブルーローズとかコンフェッションとか雷鳴とかめちゃくちゃ憧れるんだけど、やったことないからやりたい。かっこいいじゃん。ナターシャもスタンドだっけ。ナターシャもね群馬でやって、それはまたやりたいなって感じ。バード、あ、バードもやったことある。あのサイド、あ、ご飯炊けた、恥ずかしいんだけどこんな時間に炊いてました、すいません、はずいはずい。うん、唇フレーズもね山梨でやりましたね。なんかスタンドマイクのってめちゃくちゃ憧れるんだよね。すごい夜に炊いたね、恥ずかしいんだけど本当に。あのでもおにぎりとかにもするんで明日の。私本当に最近毎日のようにおにぎり作ってるよ。おにぎり作って次の日、夜に作って次の日仕事に持ってくみたいなことやってる。無印の炊き込みシリーズ美味しい。何それ気になる。無印はよく買うけど、食べ物お菓子も買うけど、なんていうの、そのレトルトとかカレーとかいっぱいあるけど、そういうの買ったことない。気になる。三角にするのうまい、めっちゃうまいよめっちゃうまいよ、昔からやってるから。三角歴長いんで。海苔はしっとり派でしたっけ。海苔はまかない派。なんか海苔まかない派昔から。じゃあそろそろ、これからの季節おすすめの食材はキノコ。絶対キノコ、絶対絶対キノコだよね。大好きキノコ。ポルチーニ、自分では調理できないけどレストランとか行ったら絶対ポルチーニ食べたい。充電平気かな。でもそれこそその料理の学校行ってた時は、秋になると必ず先生がポルチーニを仕入れてきて、みんなでそれをリゾットとかピザとかパスタにしてポルチーニを大切に味わうっていう授業があってもうそっから大好き。リゾットはやばいね、美味しすぎて。カラオケするキノコ先生言い方、あ、待って、あ、抜けた。あ、充電溜まってる、いい感じ。赤さ、歌えるかな。歌えるかわかんないけど歌ってみる。難しい英語。 Kiss me darling, kiss me。
長いんだけど2番歌えなかった、ごめんなさい。タワー見逃してないかな、大丈夫かな。あ、ゆうまちゃん、ぐんまにゃ、ありがとうございます。ゆうまちゃん、ぐんまちゃんってもともとゆうまって名前だったんだよ。じゃあ今から、どうしよう、誕生日っぽい曲歌っちゃった。
そう。待ってね。ちょっと操作の仕方がこれか。ない。え、待って、もうちょっとわかんない、何歌ったらいいか。コメント欄見ます。よしよし。セブンティーンなかった。セブンティーンを探したんだけどね、なかったんですよ。成功到底もなかった。もうちょっと探してみるね。お待ちください。だな。あれ、ハヒ、あった。これだ。
誰にも何も知らされずに、あなたのことを考えるたび、息をするのも苦しくなってくる。あと2曲とかかな、あと2曲ぐらいで終わります。なんかあるかな、ピザなくなっただって、あ、半分か、すごい。うん、どうしようかな。どうしよう。どうしよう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 。
探してみるね。なんか、じゃあ、これジャムに一つ口に入れて、泣き虫な子供を騙す。
もう1年以上やってないことになっちゃうんですもんね。でもなんか歌い慣れた感じはある。 B でも8でもやってたし。じゃあ次で最後にします。なんか最後っぽい曲ないかな。どうしよう。どうしようかな。どうしようどうしようどうしよう。じゃあ。待ってね。じゃあちょっと最後っぽい。でもいっぱいある。ちょっと暗い。そんなことないよね。歌えるか分かんないけど、これにします。線路脇にタンポポが咲いていた。長かった冬が終わり、待ちわびた春が来たんだ。日差しの道を歩き、恋でもしようか。歌えるかな。I'm not afraid to die.
く思う。雲ひとつない空は鳥も自由に飛び、過去の雨の日も今日のためにある。気づかなかったタンポポが揺れている。誰の心の中にもささやかなその可能性、日常に忘れていたよ。思い悩み落ち込んだ寒い日々、当たり前のつまずきに立ち上がる若き力よ。弱さもいつの日にか強さになるんだ。こんな場所にタンポポが咲くなんて、生命力の強さとひたむきさ教えられたよ。なぜか目頭が熱くて、夢や希望や未来はここにある。雑草の中の命はたくましく育ってゆくよ。日陰も日向になる。気づかなかったタンポポが揺れている。誰の心の中にもささやかなその可能性、日常に忘れていたよ。思い悩み落ち込んだ寒い日々、当たり前のつまずきに立ち上がる若き力よ。弱さもいつの日にか強さになるんだ。ということで、じゃあ終わりにしたいと思います。もう10時になっちゃうのか、やば。ありがとうございます。じゃあランキングを読みます。じゃあ今日も、48位からにします。48位、 BJDESU、 なんて読むんだろう。47位、モンゴリアンブッチョ。46位、ヒロくん。45位、パピー。44位、ピンクの小豚、グンマニア。43位、ウアポ、グンマニア。42位、なる、なぎ、あ、なる、なぎ。41位、たっくん。40位、つばまなあゆ。ちょっとお茶飲むね。39位、かねちゃん。38位、リンゴリンガーリンゲスト。37位、タコピラフ。36位、マリユリ。35位、ヤン、グンマニア。34位、マサヤ、トリヒラ。33位、フナントカフナントカ。久々やった、フナントカフナントカ。久々やった、なんか懐かしい気持ちが溢れちゃった。32位、鉄板。21位、あ、21かな。31位、ヤマト、グンマニア。30位、ファーワージーズ、合ってる。
29位キューベ、28位ムーン、27位ワイマツ四つ葉26位マックスエイト、あ福島だ。25位ジェリー、24位ケンケンおめでとうありがとう、23位スティーブ群マニアありがとう、22位ヒロ群マニアありがとう、21位タッチゴール群マニアありがとう、20位藤子おたおめありがとう、19位コバ群マニア、マリアママと同じ誕生日、あ明日だおめでとうおめでとうございます。18位チャー群マニアありがとう、17位ジャン群マニアありがとう、16位同胞葵ありがとう、14位とち太郎とち太郎、13位タイラ群マニアお誕生日おめでとうありがとうございます、ありがとう、12位水まりしびこ群マニア、これからもよろしくね、こちらこそよろしくお願いします。11位カズミン祝群マニアありがとう、10位三角おむすび群マニアありがとう、お、ここら辺からタワーとかギフトくださあれですね、このうさぎとかですかね、ありがとうございます皆さん改めて。11位カズミン、あ言った、10位三角おむすび群マニアありがとう、ありがとうございます。8位ゆずかキャンディー、あれ待って待って、これ見れないんだけど、ゆずかキャンディー衣装、見れなくなってる、その続きがキャンディー衣装、誕生日ケーキ食べてほしかった、あ衣装のケーキか、見たい、見せてください、何味なんだろう教えて、ありがとうございます。待って待って名前をして、あ見れた見れた、7位ゆうまちゃん群マニア7位、ありがとう、6位けんけんおたおめお誕生日会でお祝いしながら飲むティーはパーティーってこと？合ってる？パーティーありがとう、当たりかな、気になる。5位ゲマルありがとう、4位ソウスケ運マニア何回でもおめでとうありがとう、嬉しい、ありがとうございます。3位マサルありがとうございます。3位、そして2位はりょう幕張の群マニア、素敵な24歳の1年になりますように、ありがとうございます、一緒に素敵な年にしましょう、ありがとうございます。そして1位はじゃん、幼いクリーニング群マニア24歳の1年もよろしく、こちらこそよろしく、おさくりありがとうございます、ありがとうございます。お、たくさんの人が見てくれてた、あ14位呼んでないって、やばいやばい、14位とち太郎、あれとち太郎、あれ読んだと思った、あれ読んだよね、ランキングが変わったのかな途中で、待って待って、ごめんごめん、何人か飛んだ、嘘、ランキング変わったとかかな、私のところは変わってないんだよね、ごめんなさい、ごめんごめんごめんね、でもとにかく皆さんありがとうございます。昨日の何ひまたぎ、ひまたぎ配信初めてして、それで誕生日迎える瞬間も一緒に過ごしてくれたり、
ツイッターとかでもいっぱいコメントくれたりとか拡散してくれたりとか本当に嬉しかったです。ありがとうございます。なんだろう、23歳もすごい楽し、皆さんのおかげで楽しかったし、いろんなことできたんですけど、24歳もね、今まで以上に充実した年にできたらいいのと、みんなにもっと、やっぱ最近は会えないので会えるようになったらいいなって思います。あと私自身もなんか応援してもらいながらもどかしい思いとかさせちゃってると思うし、なんかね、迷惑とか嫌な思いさせちゃってることもあるかもしれないんですけど、でもそんな私でもこれからもついてきてくれたら嬉しいし、私も皆さんと楽しい時間とか嬉しい報告とかいっぱいできるように、とにかくみんなと楽しい時間過ごせるように頑張っていきたいと思ってます。はいね、コロナが明けてみんなといっぱい会えるようになったらいいな。でも本当にとにかくいつもいつも応援ありがとうございます。24歳、結構大人ですがよろしくお願いします。全然若いよ、若いから大丈夫だよ、押しててもこれからもよろしくお願いします。ではじゃあ終わりにしたいと思います。ハッピーバースデー、バイバイ、バイバーイ、終わりよ、バイバーイ。あれ、あ、これだ、あ出た、このパターン、ありがとう、バイバイ、おやすみなさい。